ローガンラガンズの原宿メモリアル。なんかありました最近面白いこととか。最近は何もなくて困っております。何もない、うん、自分はこれほど無力なのかと。こうまた大きく出たね。悩んでおります最近ね。悩んでいる、うん、なんか彼女が欲しい的なことをなんか書いたね。はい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 。そんな欲しいんですか。まあそういうこと言う、まあその問いに関しては、うん、確かに欲しいんですけど、でもなんかこう、うん、皆様のこうリアクションを見てると、うん、その気になればできるでしょう的な。ああ返したねみんなね、うん、モテると思われてるんだよきっと。その気になっても全然できないんですけどあれその気になっても行動しないとできないから。いやこれなんだかんで言って結構理想が高かったりするわけじゃもないんですけど、まあ、国中涼子ちゃんとかしちゃダメだけどね。実際でも付き合うタイプとしては、うん、全然普通の子が多いんですよ本当に。うん、普通の子ね。本当にその別になんか大き特別、うん、まあ、このぐらいで今までの彼女に失礼ですけども、うん、特別可愛いわけでもなく。失礼だよね特別可愛いわけでもなく、うん、特別性格がいいわけでもなく、うん、あ、そうなの、うん、別に普通の子が多いんですけど、うん、でも何かを望んでるわけではないんですけど、うん、まあ、強いて言うなら僕のこと好きでいてくれぐらい。まあそこ一番大事ですよね、うん、あと浮気は禁止よぐらいの勢いで。ああ自分は浮気しない。あ、しません僕は一途なんで。本当に好感度アップしましたね。いやいやいやそう言いながらめっちゃはべらせてるかもしれません。いや全然全然本当に、普通の女の子いっぱいはべらせてるかもしれない。いや本当に一途ですから僕は。一途、うん、素晴らしい。この子がいいったらこのその子しか見えなくなっちゃう。その子しか見えなくなっちゃうもんね、うん、そんなことやれてみたいですよね女の人はね。いやー本当そのそういうふうにその女の人に言われたい。あなたしかいないって言われたい。あーあ大体ほら恋愛っていうのはこうどっちかにこうなんてイニシアティブがあるもんじゃない。だから 50-50 じゃないでしょ大体、ね、50-50 でいけたらいいなって。だから惚れてる方がやっぱ弱いじゃん。そう大体こう喧嘩しても謝るの 88% 僕からみたいな。あそうなのあじゃあ惚れてる方なんだどっちかっていうそうね。結局だから最初がどうとかじゃなくて付き合っていくうちに好きになっちゃうんですよね。あ、うん、最初はまあどっちがどっちでもいいんだけども、そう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 、結果的にそういう関係に陥っちゃうと。そう、あ弱いところ。あ優しいんでしょうねきっとね。いやエロいですけどね。あまあエロいのはみんなエロいと思うんですけどね。いや優しいんだって思いますよ。どうかなと思うんですけども、なんかこの間ネットラジオでもなんか冷たい男と優しい男はどっちがいいかみたいな話をこう記事紹介しましたけど、うんうん、まあどっち派もいるわけですよ、うんうんうん、結構こう女性って自分についてこいぐらいに付き合わせてくれるぐらいの男の方が冷たいんだけども、うん、ふとなんかこう自分にだけ優しいというのがあるらしいですね。僕誰にでも優しいですからそれはなんかね嫌だそうです。あ申し訳ない誰に言ってるのか分かんないですけど申し訳ない何言ってるんでしょうかね本当にね。なんか面白いことありました最近、ね、本当にないんですよ。この間ねマックにハンバーガー買いに行ったんですよ。はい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 。ハンバーガー2個とチーズバーガー1個ってことなんですよ。はいはいはい。それなのに420円ですって言われて計算が合わなかった。合わないですね確かに ね。どうもチーズバーガーを2個、1個ってのは2個にしてるみたいです。要するにハンバーガー2個とチーズバーガー2個で、うん、まあ2人で食べると思ったんじゃないの、うんうんね、だから2個で、はいはいはい、違うんで俺1人で3個食うんだよハンバーガー2個とチーズバーガー420円おかしいなと思ったの、うん、でもまあいいやと思って4個食おうと思ってそのまま、はい、何も言わず、うん、実際4個入ってないんですか。4個入ってたよだって420円払ったからね。で家に帰って4個食ったと。最後のもう飽きてきちゃってマヨネーズとかかけてなんで俺はこんな思いしまでして全部食わなきゃいけないんだ。絶対飽きますよあんなの本当に。まあそれでもお腹いっぱいだったけどね、うん、いやお腹いっぱい通り越しませんああいうのって。なんかまあねでもジャンク不動って思われてるからねみんなから、ね、私は。大体ハンバーガーって2つ、まあ、3つ食べると、うん、お腹いっぱいとは違う気持ち悪さがやってくるんですよ。どういう気持ち悪さ。なんかこう胃のあたりがムカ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 しかしょうがねえなーって。じゃあアメリカ人にならないな。でも日本人なんで、ね、日本人だからね。日本人であること誇りに思ってますか。素晴らしいじゃないですか。 I'm proud of 全然日本語喋ってないじゃないですか。うん、
シーさんは、うん、最近なんか面白いことチロルチョコ以外ありました？そうね、いつも朝ね通勤の時電車必ず寝るんですよ。それも見越してちょっと早めに起きるんですよ。家ではもう一切もうすぐ家を出ちゃって、うんうん、そしてもう電車で寝るって、うんね、二度寝してみよう。そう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 、二度寝がそこで行われるわけです、はい、だこの間ね運が悪くてね、自分の目の前におばちゃん二人が来ちゃってさ、はいはいはい、もうあらこれペチャクチャペチャクチャ喋ってんの、うるせえと、ね、うん、うるさいなと思って、うん、でもしょうがないからもう音楽聴きながらだと、うん、うるさくないからね、あんまうるさ音楽うるさくしちゃうと、うん、今度眠れないでしょ。あ、まあ確かにね、だからまあ適度なんですね、うん、だからたまにねやっぱ大きいんですね、おばさんの声っていうのはね、うん、それ起こされちゃうんですよ、音楽を通り越して、音楽を通り越してね、音を楽しむ音楽なのにね、もおばちゃんの声がもうガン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 入ってきて、ね、やってきて、よくあんな朝の8時とか9時からあんな大声で喋れんなと思って、ね、それがおばちゃんっていう、そう、ね、おばちゃんの定義なんですよ、うん、この間の藤原美希ちゃんとラジオやった時に言ってたんですけどね、はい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 、おばちゃんはまず声がでかいね、うん、それから人を叩く、ね、それからあと人に物をあげ始めるね、飴とかねガムとかね新幹線とか乗ったら、あ、これみかんみかんこれ食べないよ、そうそうそう、大体もらっちゃいますね、隣おばちゃんだとね、そうそう、でもまあそれはそれでいいんですけどもね、まあいいとこですよね、うん、いいところおばちゃんのね、あれおばちゃんといえばうちの母親の話になるんですけど、うん、はいはい、昔あの新幹線に喫煙車両があってですね、うん、今もあるとこあるんじゃないの、まあそうですね、で東北新幹線基本的にないんです、今ないんですよ、うん、昔あって、うん、で母親と一緒に東京に来る時があって、うん、まだ高校3年生かそれぐらいで母親と一緒に来ると、うん、ただ混んでて、うん、席が隣同士にならなかったと、あら一緒に親と上京するので喫煙席しか空いてなかったと、しかも、あ、で母親はタバコ吸わないんですよ、うんうんうん、でもタバコの匂い嫌いなんですよ、あでしょうね、うん、で隣の人がですねタバコを吸う人だったみたいで、まあ、喫煙席ですからね、うんうんうん、母親がすごい勢いでこう隣を睨み始めて、おで隣の人が喫煙席なのに、うん、吸っていいですかって聞いてきて、うん、母親はそこではいと言わずに1本だけね、あすごいね、3時間の道中ですよ、1本だけね、喫煙席なのに、喫煙席なのにどんだけいたたまれないんだと、この人もかわいそうだったね、本当にね、母は強し、あんた吸ったらそのタバコを頬にビリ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 ってこうね、根性焼きにしてやるとか言ったかもしれないね、そういう勢いですよ本当、すごいね、恐ろしいね山形の女は、いやいや、うちのおかんは宮城の人ですから、本当宮城の人、はい、そんな母親でございましたけれども、うんうん、ではそろそろお時間も近いので、はいはい、最後になんかこうメッセージございますか。メッセージ、メッセージね、まあ、この原宿メモリアルもそうですし、はい、私のやってるラジオとか、うん、最近女の子とも始めましたけど、はい、全部パックで、はい、iPod で聴けますので、おヨッシー .jp の方ぜひ遊びに来てもらえればと、ね、僕のブログからもリンク貼っておきますので、はい、ぜひよろしくお願いします、お願いします。それではさよなら、はい、バイバイ、はい、どうも、はい。